こんにちは。今回の動画では、国道209号線を端から端まで走ります。場所としては、福岡県みやま市内から、久留米市の西鉄久留米駅近くまでとなります。まずは左折して208号線に入りました。厳密にはこの部分は208号と209号の重複区間らしいですが、あまりそこは気にせずに、一般に言われている209号の区間を走ります。先ほど標識が出た通り、208号はここで左にそれて柳川大川方面へ向かい、一方の209号は直進北上して、筑後市久留米市方面へ進みます。なお209号沿いで動画を作るのは初めてです。正直あんまりネタが豊富ではないので、寄り道含めて細かいネタを拾っていくことになります。さて前方に高架橋が見えてきました。標識を見ると、右にしか行けないのに一旦左へ行って高架橋を渡る、という、よくわからない構造になっています。よくわかりませんが実際に行ってみます。正直交通量少ないです。ここに分岐があって、現在は右側山川方面にしか行けないけれど、いずれは左側にも行けるようにして、東西を踏切信号なしで移動できるようにするみたいです。今のところ西側が繋がっていないので、交通量は激小です。209号に戻りました。引き続き北上していきますが、ここで右折して少しだけ寄り道します。この近辺の駅はほぼ紹介し終えているのですが、唯一残っていた駅、南瀬高駅へ向かいます。ウィキペディアによると1971年に無人駅になっているらしいです。明確に確認はできなかったのですが、無人駅になった後も、一時は自治体の委託による人員配置があったようです。一日乗降人員は451人なので、そこまで極端に少ないわけではありません。一旦車を降りて駅を観察してみます。普通の無人駅と言ってしまえばそれまでで、簡易な駅舎と駐輪場と駐車場の駅ですが、駅舎も駅前もきちんと清掃がされていると感じます。ただ駅舎左側にある、老朽化したトイレだけはなんとかならないものだろうか。もちろん JR 九州は手出ししないでしょうから、地元自治体がやるしかありません。立派な市民センターに欠けてるお金の、ほんの一部分でできるのにと思います。さて駅舎はご覧の通りですが、この駅には線路の反対側の、東側にも出入り口があります。駅前は駐車場と駐輪場だけで、駅舎と言えるものはないですが、簡易 IC 改札機は設置あり、最低限の設備ではありますが、出入り口があるだけでも利便性は大きく変わりそうです。再び車に乗り込んで、209号との交差点まで戻ってきました。お題目通りならここを右折して久留米方面ですが、あえてここを直進して、次の寄り道スポットへ向かいます。別の動画で紹介していますが、ここを進んで行ったところに最近閉校になった大学があって、建物を改装増築の上で、県の研究所となることが決まっています。研究所の移転は何年も後のことですが、何か変化がないか一応見に行きます。この先の信号を右折すると大学跡です。当然ながらまだ信号には大学前と表記されています。右折したところには大学の看板が、あったのですが撤去済みでした。左前方、麦の茂っている向こうの緑地帯が大学のあった場所です。見ての通り農地の真ん中にあるので、学生の通学には不便かもしれませんが大人が通勤してくる分には、ほぼ全員自家用車ですから不便はないでしょう。静まり返っているのかと思いましたが、思いのほか人も車も止まっていて、次の用途へと生まれ変わるべく、すでに動き出しているようです。こちらについては以上です。443号バイパスを経て209号線へ戻りました。この辺りを右折すると JR 瀬高駅ですが、過去動画でこってりするほど取り上げているので今回はスルーです。高架橋を登って、JR 鹿児島本線の線路を越えていきます。高架橋のすぐ横つまり線路際には、大人な感じのホテルの姿も見えます。こういうのを見て現在の中高生は、何か思ったりするのだろうか。
昨今はネットで情報手に入りまくりですから、なんとも思わないのかも。私らの世代の時は、逆に情報なすぎて、その意味するところをわかってなかった。今となってはありえない世界観ですが、戻れはしないけど悪くない時代でした。そんなことを言っている間に209号沿いの有名店が近づいてきました。最近までそんなに有名な店とは思っていませんでした。右手の代力うどんさん、昼食時を過ぎているとはいえ今日は駐車場がガラガラです。後で調べたら案の定定休日でした。ここで少しスキップします。しばらく走って船小屋が近づいてきました。この先矢部川を渡る橋が見えてきます。私の記憶では、この橋の手前の公園や真下の河原が、子供の遊び場だったような気がするのですがすっかり変わってしまった。今や橋の向こう側が大々的に公園として整備されて、完全に主役になりました。今回はそちらには行かずに通り過ぎるのみです。次の信号の交差点を右折すると、鬼滅の刃で有名になった溝口かまど神社につながっているけど、他の動画で取り上げているからそちらもスルーです。この信号を越えた先には、道路左側に西鉄バスの営業所があります。久留米方面からやってきたバスの一部はこちらを通り過ぎて、筑後船小屋駅まで行きますが、試しに一度乗ってみたところ、最後の方はすっかり空気輸送で荷物は私だけでした。ご多分に漏れずにこの路線も、補助金で支えられています。再度ここでスキップします。筑後市の中心部に近づいてきました。市の中心部で幹線道路沿いということで、中層の建物が確認できます。この交差点を左に行けば大木町、西鉄八丁牟田駅方面、右へ行けば八女市、八女インターチェンジ方面です。しかし私が行くのは灰犬塚駅方面、ドライブ動画なのに駅へ立ち寄ってばかりですが、まあそんなに街をよく知らないので、紹介するスポットをあまり抱えておりません。ご了承ください。この駅は久しぶりに来たので車を降りて、少しだけ観察してみようと思います。というかこの時点でちょっと嫌なものが見える気がします。とにかく一旦駐車場に入れます。車を降りて駅前ロータリーへ来てみましたが、やっぱりこちらにあったお店がなくなってしまっています。以前はうどん屋さん兼喫茶店のようなお店があったんですが、撤退されてしまったみたいです。むしろ今までよく頑張ってくれたと言うべきかもしれません。駅の様子は変わってないです。駅窓口が午前中のみなのも他の駅と一緒です。改札口左側にあるミニコンビニは健在でした。灰犬塚駅を立って次の寄り道地へ進みます。新幹線の高架をくぐると同時に、在来線の踏切を越えて、この先にある公園へ向かいます。公園にでっかい灰犬の像があるそうなので、それを見に行きます。駐車場に車を止めて徒歩で向かいます。前方に見える像が灰犬の像に間違いないのですが、あまり犬っぽくない気がします。日陰に入って黒い像が見えにくいというのもありますが、なんだか違うなぁ。完全に個人の見解なのですが、4つある像を見比べると、こちらの灰犬さんが好みです。この形状のままのフィギュア販売希望です。次へ進みます。八女紅葉のグラウンドを右手に見ながら進んで、442号バイパスと交差して進んでいきます。この先左手にあるのは、別に来たくはないけれど、時々行かなきゃならないところ、運転免許試験場です。私も免許更新できましたが、最近では珍しく久々に、お役所対応というものを拝見しました。まあ細かく言うのはやめときます。気を取り直しまして、この道路を逆方向に戻っていくときに、トラックの路上教習に出会いました。もっと寄せて止めるよう指導中のようです。しかしこういう小さいトラックで教習するんですね。何分普通車と大型車しかない時代に免許を取っているので、なんとも違和感があります。209号へ戻って北上しています。
この近辺の209号沿いは、平地は水田が多い一方で、坂道なほど住宅が密集しているように思えます。そんな中通りすがりの小ネタを拾っていきます。ここで取り上げるのは、この左手の建物です。なんということはない閉店した店舗ですが、そこには福岡銀行倉数出張所の文字が読めます。30年くらい前まではこういう小さい出張所がちょこんとありましたが、今は近隣施設に ATM のみが曲がりするようになりました。筑後市内ではここ以外でも、Google 上の過去画像で閉店した店舗が確認できます。この小ネタは以上です。車は209号から大きくそれて、次の寄り道先へ向かっています。なんだか急に空が夕方っぽくなりましたが、まあ撮影上の都合というやつなので、あまり気にしないでください。次の寄り道先は JR の西牟田駅です。我ながらまた駅によるのかという感じではありますが、この駅は動きがあるのがわかっているので、今回は必須ポイントです。別の動画というか YouTube ショートで取り上げましたが、西牟田駅では老朽化したトイレに別れを告げるべく、トイレの新築が行われていました。それが今回の要件のすべてです。西牟田駅に到着してみると、駅舎より立派な建物が完成しています。見ての通り左から、新築のトイレ、駅舎、となっています。以前のトイレは跡形もなく撤去されて、駐輪場となっていました。この駅は駅前ギリギリのところに市境があって、税金の拠出がしにくいかと思っていましたが、今回筑後市が予算を出して新築されました。費用は約2800万円とのことです。というわけで、先ほど言った南瀬高駅さん、次はあなたの番です。宮増さん予算編成お願いします。209号へ戻って久留米市内を北上し、信須間の交差点を通過します。ここから先は嘘のように道路が広くなります。ここまでの鬱憤を晴らすように、スピードを出したくなりますが自制します。実際は結構信号に引っかかるので、物理的にスピードはそこまで出せません。いずれにしても動画的には特に見どころがないので10倍速再生した後、旧大本線の線路を越える陸橋を渡ります。何か変化があるかもしれないと思って右折して、試験場前駅へ行ってみましたが何もなかったので、すぐに引き返して209号線へ復帰、西鉄の高架の下をくぐったら、目の前にはおなじみの聖マリア病院のビル。いつもはここを通り過ぎるだけですが、今日はこの先の交差点を左折して、公道で行ける範囲で建物の足元まで行ってみます。まずは子供たちに気をつけつつ左折すると、病院の駐車場と調剤薬局さんばかりが並んでいます。大きな病院の近くはどこもそうですが、病院村となっています。歩いている人もその関係者風の方が多いです。3本の空中廊下の下をくぐったら、ここから先一層道が狭くなります。道路右側には一般の住宅が見えますが、左側には聖マリア学院大学の校門が見えてきます。この辺りのさらに細い道の先にも病院関係の施設があるようですが、狭すぎるのでやめておきます。以上聖マリア病院周辺の様子でした。細かい路地を通って209号へ戻ります。左側にあるマクドナルド。週末になるとドライブスルー待ちの車で、左車線を潰してしまいます。ここはまだ2車線あるからマシ。なのか?ここから先はひたすら久留米の中心部へ向けて走ります。この交差点から先は中央分離帯がなく、車線の幅自体も狭めです。それが一番露骨に出るのが六つ門交差点で、右折レーンの幅も狭めとなっていて、右折待ちしているとギリギリ大型車両が抜いていきます。209号はここで右に曲がっているので、それに沿って右折しました。この明治通りは、現在向かっている西鉄久留米方面へは走りやすいです。反対の JR 久留米方面は、車線がなんだかわかりにくくて微妙に怖いです。さて毎度おなじみの光景に引き続いて、これまた見慣れた岩田屋さんが近づいてきて、西鉄電車の高架の下、3号線との交差点で209号はおしまいとなります。
この後3号線へ右折するのですが、なんだかパトカーが多いです。何か事故のようです。まあ事故とは関係ないけどしばらくは進まないので、ちょこっとスキップします。何回か信号が変わってようやく、209号と3号の交差点までたどり着きました。209号はここで終わりですが、動画はもう少し続きます。事故の映像は流しませんが、ちょっとした接触事故のように見えました。西鉄バスセンターの入り口手前に事故車両が止まっているので、若干ながら渋滞が発生しています。そして何度も触れている気がしますがこの交差点は、矢印信号はなくて自差式なので、青信号なのに対向車線が止まる、のを注視しておいて、ささっと右折しなければなりません。先頭の運転手がそれに気がつかなかったりすると、右折が全然はかどりません。右折車がいるので見えにくいですが、対向車線の直進が止まったのでそれ行けっと言わんばかりに右折します。勢いつけすぎると無茶している歩行者を跳ねます。時刻は夕方5時少し前です。国道3号は、すでに渋滞してるのかと思いましたが、まだ下り方面は大丈夫でした。もう少し先の区間が渋滞しやすいので、とにかく早めに3号から割り脱したいです。ということで、よりによってここを右折します。毎度おなじみの、東口ロータリーを一周してから帰ることにします。上り線が渋滞しているので帰って早めに右折できました。そしてもう一度右折して駅ロータリーへ。全くもっていつものことですが、ロータリー内が駐車場と化しています。ちょっと観察してみると、ロータリーに駐車して買い物している方が結構います。まああまり厳密に排除すると駅前が錆びれてしまうのか、全員がやったら間違いなくロータリーが機能不全になりますし、買い物すれば地下の定型駐車場は無料になりますので、まあ駐車場に入れてくださいなとは思います。では駅前ロータリーを出まして、この先にある西鉄の線路下をくぐって、駅西口へ出ることにします。私はこのルートを長らく知らなくて、わざわざ3号と209号の交差点で渋滞にはまりに行っていました。混雑時間帯は当然ながら横断歩行者も多いので、なかなか左折が進まなくて渋滞してしまいますが、これは仕方ありません。駅西口へ出てきました。正面はタクシープールですが、客待ちのタクシーがかなり少ないです。単純に偶然かもしれませんが、ようやく世の中が動き始めたのかもしれません。再度209号へ戻ってきました。正面のビルの鏡面に映り込んだ岩田屋の姿を見ながら、この動画は終了にします。最後までご覧いただきありがとうございました。